ちゃん。もっちゃん。もっちゃん見てるよ。大丈夫？何やってんの？もんちゃん何やってんの？気持ちいいの？じゃあ何やってんの？微妙な距離感。じゃあ見てんの？ハマくんのこと好きなんだもんね。あれ、近くで寝たいんだ。じゃあできたの？どこ作りましたか？もんちゃん気持ちいい。もんちゃんいいね。